4周年か。あっという間だな。この4年間あんたとあの2人のおかげで楽しく過ごせたぜ。今のは私たちだけの秘密だ。あの2人には内緒な。もう4周年か。早いな。あんたとあの2人のおかげでこの4年間まあまあ満足できたよ。この調子で続けようぜ。4周年100周年になったらまた起こして。こんな服で4年間過ごし続けたなんてとんでもない罰ゲームだ。まあこのまま続けてもいいけどさ。そういえばもう4周年か。この4年間あんたとあの2人のおかげで楽しく過ごせたぜ。箱を壊すようないたずらを減らしてくれればもっといいんだけど。4周年だってすごいね。4年前の中学生も今高校生になったね。なに、ウーローちゃんは全く成長してないって？誰が言ったの？出てこい、ぶっ飛ばす。4周年、すごい。もう4周年なんだ。4年前の中学生も今高校生になったんだね。なに、ウーローちゃんは全く成長してないって？ウーローちゃんは相変わらず可愛いってことだな。4周年だよ、すごいね。4年前の中学生も今もう高校生だよ。なに、ウーローちゃんは全く成長してないって？ゾンビだから当然でしょ、バカ。4周年だ。この機にブローちゃんの全宇宙ツアーを始めてもいいんじゃない？4周年か。この間に好きな音楽をたくさん集められた。嬉しい。あなた、私とこんなにも一緒にいるなんて本当にド M ね。でも、これは正しい選択だわ。来年、再来年、あなたはどんな人になるのかしら。楽しみだわ。4周年ですか？ご主人様は私を困らせ続けて、こんなにも時が過ぎたのですね。4周年があっという間？もしかして、そんなものはそもそもなかったんじゃない？まあ、おまじないのようなものね。もう4周年？やっぱりあなたに優しくしすぎたわね。本来なら、あなたからもっと血、もっと魂をもらえるはずだったのに。4周年？あなたを心中させるには、4日もいらないわ。何百年も生きてる使い魔たちが、バニー服とセーラー服のどっちが可愛いかを、一日中言い争いするなんて、本当に。